おはようございます。10時25分でございます。体重い。月曜日ですね。昨日動画を撮り忘れてて、月曜日になりました。はい、とりあえず顔を洗って、ちょっと腹減ったな。いやー、なんか疲れたな。体が重いです。あー、疲れが溜まってんな。そうか。ということで飯でございます。はい、いただきます。大臣に言います。今からですね、二重冊子のですね、本見積もりちょっとお願いしようかなと思ってきました。しかしオーダーがならん。帰ってまいりました。1時42分でございます。はい、とりあえず大臣に行ってきてですね、あの本見積もりちょっと明日ですね、こっちの内窓ですね、内窓を取り付けるためにですね、寸法を測りに来てもらいます。明日の11時ですね。早いですね。ありがたいっすわ。で、一応ヤマダ電機にも見積もりお願いしたんですけど、そのうち連絡しますっていう感じだったんで、ちょっと対応遅いかなみたいな。いつっていつだよみたいな。っていう感じなんですけど、もうワンちゃんもう大事に決めっか。もう値段が8万4000円だかな、多分。なんかね、いろんなところに見積もり出すとめんどくさいんですよね。江南にも行ったんですけど、めんどくさくなってます今。はい、まあ、いや、ということで、明日ですね、大臣来てもらって、もう8万4000円だったらそこでゴーサイン出すのもありかな。まあ、山田電機の見積もり終わってからでいっか、さすがに。はい、ということでですね、1時43分、ちょこっと休んでですね、また夜ですね、配達に行きたいと思います。ちょっと今週のクエストがですね、30件なんで、かなり少なめのクエストなんで、まあのんびりと今週はやろうかな。はい、ということで、ちょっと今から飯を作ります。はい、おはようございます。ぐっすり寝ておりました。6時24分でございます。6月10日か、早くですね。インターネットですね。はい、契約したいです。いやー、21人工事なんで、いやー、21か、日割りにしてくんねえかな、マジで。ということで、とりあえずちょっと今から出たいと思います。で、ガッツリちょっと今から働かないといいですね。エアコン代が稼げないんで、これからですね、二重サッシもつけないといけないんで、ちょっと今月ね、がっつりと働いていきたいんですけどね。もう6月ですからね、もう夏来ちゃうっすよ。夏行って冬行ってみたいな。はい、秋か、秋行って冬行って、あっという間に時間が過ぎちゃうっすね。ちょっとね、生活に追われている感じが毎回しております。はい、まあ引っ越してきたのは引っ越してきちゃったんでね、しゃあないとは思うんですけどね。はい、ということで、いってるぞ。お疲れ様です。9時でございます。オーダーですね。オーダーがあまりなりませんということで、さあ、仙台市内にいます。吉野家で飯食いました。わかった。エニタイムタイムです。よいしょ。おはようございます。うわー、ちょっと疲れが溜まってますね。体が重い。わー、9時半ですね。はい、ちょっと暑い。ちょっと換気します。ということで10時、9時58分でございます。ということでね、はい、扇風機を回しております。
でもエアコンはあるんですけどね、はい、まあ、時々使うっていう感じで、はい、やっぱね、外気じゃないとね、はい、リフレッシュしない的な。はい、まあ、とりあえずですね、今日は11時になったですね、大震の見積もりしてくれる人が来るんで、寸法測る、見積もりじゃない、ごめんなさい、寸法ですね、寸法測りに来てくれますんで、それまで待機なんですよね。飯でも食うか、その後は、配達行くかな、はい。ちょっと、ウーバーイーツのクエストをもう全部やっちゃって、今週はですね、早めにウーバーイーツのクエスト全部やっちゃって、あとちょっとね、またキャンプ行きたいなと思って、はい。今週のクエスト大したことないんで、来週がですね、クエストがっつり来ると思うんで、まあ今週ちょっとキャンプ行って、あ、じゃあねえや、明日俺 iPhone 直しに行かないといけないんだ。 いやかんや言うてやることいっぱいあんな。いや、とりあえず飯作ります。いい朝飯でございます。パン2枚とサラダでございます。10時9分いただきます。お疲れ様です。大臣の方がですね、来ていただきましたということで、こちらですね、なんだっけかな、ちょっといろいろ不具合がありましてですね、ここですね、これがはみ出てるんですよ、これマジ。見えますかね。こいつのせいでですね、内窓がですね、ちょっと飛び出ちゃうんですよね。で、それに伴ってちょこっと金額が高くなっちゃう。ということでですね、まあ、ちゃんとした見積もり出た後にですね、この鍵をちょっとここら辺もうちょっと削れば多分入るんですよね。はい。だから、ちょっとそういう風に加工しようかな。はい。もしくは、もうこれ自体をどっか入るか。はい。だ俺もおかしいと思ってたんですよ。何この中途半端な鍵の締め方みたいな。マジで。不完全すぎない、マジで。で、あっちもなんですね。あっちも。はい。あっちもなんですけど、こっちは大丈夫なんですよ。こっちはちゃんと閉まるんですよね。はい。なのでですね、これを見本にしてですね、あっちも削ればですね、多分いけると思うんで、ちょっと大震の見積もりが安かったら、そちらの方でやろうかなと考えております。あとは問題はなかったかな。カーテンレールはちょっとは一旦外さないといけないって言ってましたね。ちゃんとした見積もりが効きますんで、明日か明後日来ると思うんで、ヤマダ電機はですね、連絡来たんですけど、かなりですね、寸法測りに来るのが遅かったんで、ちょっと断りました。はい。もう1週間ぐらいかかっちゃうということだったんで、まあ、簡易的な見積もりはお願いしました。ショートメールでお願いしますって。そんな感じですかね。はい。ということで、現在の時刻が、11時50分ということなので、今から出てもおせちな実家がいいかな。ちょっと適当にブラブラします。はい。はい、ということで、実家に戻ってまいりまして、適当にですね、洗車してセロで遊びました。いや、もう一回旅行きてえなー。ようやくふかふかのマットでですね、旅ができるんで。ただちょっとね、明日 iPhone 直さないといけないんで、明日中に直せばな、木曜日あたりとかまた出たいなとは思うんですけどね。いやー、まあ、とりあえずもう一回アパートに戻ります。帰ってまいりました。2時9分でございます。暑いということでね、俺の必殺技、エアコンオン、自動、無視か、びっくりした。はい、エアコンオンしました。いいね、代金12万円。はい、冷えるまで待ちます。グザムです。6時でございます。はい、ちょこっと模様替えしたっていう感じですね。はい。ということでね。マジでですね。エアコン神だわ。エアコン神すぎ。こいつは、エアコンだな。はい。ということで、もう6時なんで、外出てですね、配達行きたいと思いますと。はい。行きまーす。今、山田にいまーす。ということでね。問題発生しました。なんかですね、充電がなんなくなったんですよね。
数電話してるはずなんですよね、これ。このね、光ってるんで。だからこの左、ここなんで光ってねえんだ。弱ったなぁ。もう何が原因なんだか。わざわざ買ったんですよね。ケーブルのせいかなと思ったんですけど。いやぁ、漁船すんすよ、来たこの子で。マジか。ちょっとですね、接点復活剤ぶっかけて、治るかちょっと試してみますわ。お疲れ様です。帰ってまいりました。10時9分でございます。はい。今日の晩飯です。はい。今日は久しぶりに家で食いました。それですね、今日ね、早く帰ってきた、いつも12時過ぎんですけど、帰ってきた理由がですね、電源がなんなくて、充電されてなくて、でもう iPhone の充電なくなっちゃうんで、帰ってきたら、なんか治ってたんですよ。こっちに、アパートに帰ってきたら。謎だなぁ。ケーブルが悪かったのかなぁ。はい。ということで、これを食べて、今日は配信でもしようかな。はい。ということで、お疲れ様でーす。今日は一杯やります。